もう朝か。せっかくの休日だし、もうちょっとだけ。なんだ、また寝てしまうのか？だってまだ眠いし。ネメシス！なんでベッドの中に！下僕のものは私のもの、すなわちこのベッドも私のものということで。全然理由になってないんだけど。下僕の顔を見るのに理由など必要ないだろ。それにしても就寝中のお前は普段とはまるで別人だな。特にあの技はなかなかすごかったぞ。俺ネメシスに何かしたのか？さあどうだろうな。桃姫の計画は順調に進行しているらしいとだけ言っておこう。それってどういう？そんなことはどうでもいいのだ。ところで今日は何か予定があるのか、ユーキリトよ。予定？いや特にないけど。そうか。まあ予定があったとしても強引に連れ出す気ではいたが。なんだそりゃ。だったら確認する必要なかったんじゃ。ただ力任せにお前を屈服させても面白くないことが分かったからな。私は人一倍強欲だ。どんな方法を使ってでも欲しいものは全て手に入れるたちなのでね。だが重要なのは手に入れるまでの過程なのだ。どんな目的も暇を潰せなければ意味がない。つまり俺の都合を考慮した方がネメシスも都合がいいってことでいいのか？要約すればそんなところだ。では行くとするか。行くってどこに？デートに決まっているだろう。他に何がある？デートか。なんだ、そうならそうと早く言ってくれれば。デート？俺とネメシスが？俺とネメシスが？なぜ2回言った？だってさ、そもそもデートの意味ってちゃんと分かってる？恋人、ないし愛情を感じている者と共に外出をすることだろ。お前、私をバカにしているのか？そういうわけじゃ、ただちょっと驚いたっていうか。私だって無意味にお前を誘い出すわけではない。ただ気になることがあってな。気になること？ストレートに言おう。どうやら私はお前に愛情らしきものを感じているらしいのだ。そうでもなければこの私がしつこくお前に会いに行くわけがないからな。だがそれはお前を屈服させたいという思いから来るものだ。下僕に対するただの慈悲に過ぎ。愛情ってそういう。何を期待してたんだ俺。しかし以前お前は私のことを優しいと言ったな。あの日以来私は自分のことがよくわからなくなってしまった。初めてなのだよこんな気持ちは。その気持ちを確かめるために今日はお前をデートに誘うことにしたのだが、迷惑だったか？いや迷惑なんてことはないけど。その言葉を聞けて安心したぞ。よし、では早速デートとやらに興じようではないか。ネメシスからのデートの誘いか。どうする？わかった。じゃあ着替えるから外で待っててくれ。すぐ行くからさ。またそれか。今すぐここで着替えればいいだろう。私が見ていてやる。だから女の子が見てる前じゃ無理だって。女の子？
そうか、私は女の子か。ふむ、なるほど、それはそれで悪くない。とにかくすぐ行くからさ、公園で待ち合わせにしない？なぜ私が下僕の言い分を聞き入れなければならないのだ？いや、デートってその待ち合わせするところから始まるものだしさ、全然知らないけど。そうなのか？ならば仕方がない。ここはおとなしく公園に向かうとしよう。言わずとも理解していると思うが、遅れるなよ。1秒でも遅れればお仕置きだ。すぐに着替えなきゃ。うわ、また負けた。主に勝とうなどと思い上がるからだ。エアホッケーはそこそこ自信あったのに。上には上がいるということを思い知ったか、下僕め。よし、次はあれだ、あれ。それにしてもネメシスってゲームうまいよな。当然だ、私にできないことなどない。というより他にすることもないのでな。暇つぶしになりそうなものは一通り遊び尽くすつもりだ。幸い地球の娯楽は私の感性に合う。しばらくは退屈せずに済みそうだ。そっか。でも地球に飽きちゃったらネメシスはどうするんだろう。いなくなっちゃうのかな、やっぱり。やはりみたらし団子はうまい。人類が生み出した最高の発明品だとは思わないか。大げさだな。あれ、そういえばヤミもたい焼きが好きじゃなかったか。宇宙人って和菓子が好きなのかな。私をその辺の宇宙人と同一に扱うとはな。言う切りとよ、今のは傷ついたぞ。あ、ごめん、そういうつもりじゃ。冗談だ。やはりお前の慌てた顔は見ていて飽きない。趣味悪いな。しかし、たい焼きか。気になってはいたが、そういえば手をつけたことがなかったな。なんなら食べてみる？そこの角を曲がったところにお店があったはずだけど。ほう、それは興味深い。この際だ、一度食べてみるとするか。ほう、これは、なるほど。どう？うまい？俺が作ったわけでもないのに、なんでこんなに緊張してんだ。ユーキリトよ。はい、なんでしょうか。うまいな、たい焼き。今日疲れたぞ。はは、光栄でございます。って、なんで俺敬語になってんだ。これじゃ本当に下僕みたいじゃないか。ユーキリトよ、たい焼きというものはこの町以外でも売っているものなのか。うん、もっと都心の方に行けば味が違うものとかたくさんあると思うけど。同じたい焼きでありながら場所によって味が違うのか、不思議なものだな。そんなに不思議なことかな。理解できんというわけではないがな。ただ一度完成したものにさらに工夫を凝らすという考えが珍しくてな。人間というのは凝り性なのか。凝り性か、確かにそうかもな。みんなそれぞれ個性があるっていうかさ。
でもネメシスたちもそうだろ。メアも闇もネメシスも趣味とか思考が違うわけだし、それぞれ個性があるから一つのものからいろんなものが生まれるんだと思うよ。なるほどな。私たちにも個性があるか。ここに来る前は考えもしなかったことだ。お前と一緒にいると何かと新たな発見が多い。デートというものがこんなに楽しいものとは。そっか、楽しんでくれてるみたいでよかったよ。お前はどうなのだ。私に振り回されて迷惑だったのではないか。そんな風に見えてたのか。いや、別にそういうわけではないのだが、なぜか少しだけ気になったのだ。少しだけな。迷惑だなんてこれっぽっちも思ってないって。むしろ誘ってくれて嬉しかったっていうか。そうなのか。とにかくさ、また誘ってくれよ。いや、今度は俺から誘うからさ。ほう、下僕の身分でありながら主をデートに誘うとはよほどの自信があるようだな。いや、そういうわけじゃないんだけど。でも今日のたい焼きみたいな新しい発見がまたあるかもしれないだろ。せっかく地球に来たんだし、俺ネメシスにはもっと楽しんでほしいんだ。仕方がない。そこまで言うのなら下僕の暇つぶしに付き合ってやろう。なるほどな。メアや闇の気持ちがなんとなく分かってきた気がするさ。あ、そうだ、この前駅の方に新しいドーナツの店が。この香りは生クリームか。おい、次はあそこのクレープとやらを食べに行くぞ。待ってくれって。っていうか走ったら危ないから。でもこういう風に振り回されるのも悪くないかな。もしかしたら俺ネメシスのこと